はい、こんにちは。中学受験さくららチャンネルの滝谷直樹です。今日はね、偏差値65への理科。水のね、水を2つ混ぜたらね、一体何度の水ができるのかっていう計算をやってみましょう。この中学受験さくららチャンネルは、これだけで中学受験できますをコンセプトに作っているチャンネルです。いいなと思ったらチャンネル登録、コメントもお願いします。では今日、早速やってみましょう。水を混ぜた時の温度計算です。さあ、水 1g を1度上昇させる熱のカロリーを1カロリーと言いますね。1立方センチメートルの水を、20度から21度に1度上昇させる。ただ1カロリーの熱量が水の中に入ったんだということになります。で、公式としては水の質量かける温度変化、グラムかける温度変化をかけると入った熱量があるんですけどね。さあ、じゃあ、今日はね、こういうものをやります。30度の水 200g、30度の 200g の水に、80度で 300g の水を混ぜると四角度の水になる。さあ、これ図にするとこんな感じ。30度の水 200g に80度の水 300g を混ぜると、これ 500g できますよね。で、この時に、一体この水は何度になるのかと。これ、中間じゃないんだよね。さあ、こんなふうに考えます。0度を基準にした時に、この水が何カロリー持ってるか考えます。要するに0度から30度、30度違いますよね。だからグラム200グラムかける30度の、これとこれかけて、2、3が6、6000カロリー、この、0度から持ってるわけですよ、この水はね。で、80度の水 300g を、これ0度から考えると、80度違うわけです。だから300g かける80度の3パ24で0、3つ24000カロリー持ってるんですよ。で、この水は6000カロリー持ち、この水は24000カロリー持ってますから、この500グラムの水は全部で0度を基準にすると、6000足す24000の3万カロリー持ってるわけです。で、水の温度は500、水の重さは500グラムですから、500グラムかけるこの温度が3万カロリーってことですよね。ってことは、500かけるその温度が3万なんだから、温度は3万カロリー割る500グラムになる。0、2つ削って300割る5と60ですよ。だからこの水は60度だってわかるわけです。30と80の中間じゃないんですよ。こっちのが多いから、こっちのが影響大きいんです。こっちに近くなるんです。さあ、同じようにもう一問ね、数字変えてやってみましょう。80度で 200g の水に、20度で 200g の水を混ぜると四角度になる。さあ、80度の水 100g に20度の水 200g の混ぜると300g できます。これが何度か。さあ、これは100度で、100g、80度ですから、やっぱこれも0度から考えると80度違うわけです。100g かける80度、8000カロリー持っていますね。さあ、この水20度で 200g ですから、0度を基準にすると20度違います。 200g かける20度です。2人が4000カロリー。さあ、そうだとすると、この 300g は8000足す4000の1万2000カロリー持ってますね。で、そして 300g ですから、 300g かけるその温度をかけると1万2000カロリーなわけですから、その温度は1万2000カロリー割る300グラム。
0、2つ削って120割る3です。だ40度ですよ。40度になっちゃうわけです、ね、さあもう一回確認しますよ。2つの水を混ぜ合わせて何度になるかというと中間になるわけではない、ね、持っている熱量を0度を基準にして出す、ね、200g 30度の水だったら 200g×30 度の6000カロリー、80度の水 300g だったら 300×80 の 24,000 カロリー。ってことはこの 500g の水は 6,000 たす 24,000 の全部で3万カロリー持ってる。で水の質量は 500g ですが 500g× その温度をかけたら3万ってことですから、この温度は3万割る500、2つ削って300割る5の60度、ね、まあそうやって出していくわけです。いいなと思ったらチャンネル登録、高評価、メンバーシップもお願いします。では今日はここまでにしましょう。